ご視聴ありがとうございます。旅する着物の男子のバオシンです。この旅行動画にぜひコメントと高評価、チャンネル登録をお願いします。現在地は富山県魚津市のスカイホテル魚津アネックスさんの一泊住まいで予約させていただいたお部屋にいます。第2話の方でスカイホテル魚津アネックスさんのホテルレビューをしていますので、詳しくはそちらをご覧ください。で、まあ話が前後するんですが、このホテルチェックインするときに、なんと嬉しいことに全国旅行支援の割引サービス適用できますよというお話で、4割引きで宿泊させていただいたのと同時に、富山お土産クーポンという1000円分のクーポンをいただくことができました。今回のこの紅葉満喫編ですね、かっちりした台本を作らずに見切り発車で始めてしまったんですよ。余談なんですけれども、僕にとっては1年半ぶりです。魚津は遠くには立山連峰があり、そして立山から綺麗な湧き水が流れ出て、近くには富山湾があるような、すべての自然が循環している町なんですよ。それで、海の幸、本当に美味しいんです。それを踏まえて今回のテーマ、アポなしで魚津のグルメを心ゆくまで堪能しようということでやってみようと思います。アポなしで撮影が OK となったら利用させていただく。ダメだったら退散する。という形式で、富山県の魚津美味しいものがいっぱいあるんだ。行ってみようかなと、そんな気持ちになるようなグルメ旅をしてみたいと思います。では早速、夜の魚津の街に繰り出すことにしましょう。では早速ホテルの外へ行きましょう。っていうか、押す方でしたね。すいません。間違えちゃった。それでは、スカイホテル魚津アネックスさんを出発して、アポなしでお店探すことにします。果たして、すんなり入れるでしょうか？せっかくなので、魚津の本物の海の幸を味わってみたいんですよね。1年半ぶりですし、で、僕なりに気になるお店があったので、まずはそこを行ってみたいと思います。現在地から徒歩4分と書いてあったので、すぐたどり着けると思うんですが、夜ということで、だいぶ歩き回ったんですが、やっと気になるお店、1軒目来ることができました。魚津ダイニング3355さんです。このお店、深夜の12時まで営業してるらしいんですよ。しかも、お値段もなかなかにリーズナブルだということなんで、早速行ってみようと思います。果たして撮影 OK が出るでしょうか。交渉はしてみたんですけれども、残念ながらカウンター席がいっぱいで、断りをされてしまいました。これがアポなしの現実だと思います。気を取り直して別のお店探してみようと思います。2軒目と言いますか、もう一つの気になるお店は、今、欲しているものとは少し離れるんですが、お店の名前が変わってて気になるので今から行ってみようと思います。果たして入れるかな。交渉はしてみました。魚津駅から徒歩1分のところにあるお店行ってみたんですけれども、残念ながら玉砕しました。他を探します。ここも確かこの開封亭さんも確かお土産クーポン使えるんですけど、営業時間も多分終わりなんですよね。困りましたね。だいぶスカイホテル魚津アネックスさんの方に近づいてしまいました。もう魚の線はちょっとなくなってしまいましたから、あとはですね、雑貨厨房さん富山お土産クーポンが使えるらしいんですよ。果たして OK がもらえるでしょうか。行ってみます。違いなく加盟店って書いてあったんですけども、クーポン使えないっていうことだったんで諦めました。厳しいな。一体どこだったら大丈夫なんだろう。3軒目もアウトでした。4軒目あるかな。ここ発信制さんなんですけど、一応クーポン使えるんですけど入れるでしょうか。ダメだったら潔く諦めましょう。入ってみます。こちらのお店様も一人は入れないということで、ダメでした。ダメでした。今回の結果、玉砕です。別の方法を考えます。というわけで、もう結果としては散々でした。これは思考がないので、方法を変えてテイクアウトで対応していただけるお店を探して、ホテルでご飯にしたいと思います。いよいよ困ってご飯屋さんというところに物の試しで行ってみたら、持ち帰りはなんとかできたので、一応これで収穫ありとしたいと思います。全部で1110円だったんですけども、どういうわけか1100円に負けていただきました。まあ10円の差は大きいんで、もう目の前にスカイホテル魚津アネックスさん見えてきたんで、あとはフロントでビールと飲み物自動販売機で売ってるんで、それを買って今日の夕食にしたいと思います。
というわけで、週末の忙しい時間帯に足運びまして、今更ながら考えが甘かったなと思ったんですけども、行ってみようかなと思ったお店すべて断られまして、ホテルに戻ってきたところです。偶然と言いますか、お持ち帰りができるところを見つけましたんで、ご飯屋さん丁寧に対応していただいてありがとうございました。袋代が有料の時代に負けていただいたり、本当に感謝に堪えないです。もちろん、入店を断られたお店さんに非があるわけではありません。お店様はそれぞれにご事情がありますから、責めるのは間違いだとよく分かってます。とにもかくにも夕食なんとか確保できましたから、補食にはなるかと思うんですけども、お見せしたいなと思います。フロントでスーパードライ買ってきましたんで、もの寂しくはありますが乾杯をしたいと思います。なんとか大丈夫でした。今日一日頑張られた皆さん、お疲れ様です。うまいですね。ちょっと寂しいけど。まあ、約1年半ぶりに足を運んだ富山県魚津市での夜は、ご覧の通り少々物寂しいものになってしまいました。というわけで、まあ食べ終わりました。ごちそうさまでした。おはようございます。撮影の順番としては前後しますけれども、前回の動画で大変お世話になったスカイホテルウォーズアネックスさん、チェックアウトも済ませて、昨日の夜は残念なことになってしまいましたから、でもまあ、このまま次の目的地の金沢に行くのも物寂しいなと思ったので、今から魚津港の方に向かってみようと思います。魚津港の方に確か美味しい海鮮丼が食べられるお店があるんです。なおかつそのお店、前の日の夜に使いそびれた富山お土産クーポン使えるらしいので、そちらのお店目指します。ちょっとね、風が強いんですよね。だから帽子が飛ばないか心配で、帽子の心配よりもいい絵を撮るよっていう話でしょうけど、本当風が強いな。行き当たりばったりですが、楽しみに見ていただければと思います。この高架下を抜けたら魚津港が見えてくるはずです。この先にあるのは埋没林の博物館ですとか海の駅だ。とにかく魚津の美味しい海の幸が食べられる観光名所がたくさんこの先にあります。地図アプリを使って、これから向かうお店の名前を分かりました。海鮮食堂危険城さんというらしいんですが、まだ営業時間ではないんですよ。現在の時刻が朝の9時20分なので、営業の開始時刻が朝の11時からですから、まだ1時間以上あります。1年半以上前に、一応富山県魚津市には来たことがあるんですよ。ですけども、あまりにも時間がなくて、で、あと、蜃気楼を見ることだけに集中していたので、魚津埋没林でも有名なんですけども、ちゃんと見ていないので、もし大丈夫なら、埋没林の博物館を見学してから美味しい海の幸をいただこうと思います。もうそろそろ魚津漁協が見えるので、右に曲がったら埋没林の博物館見えてくると思いますから、こちらを目指したいと思います。まだ風が心配だな。魚津漁協が見えてきました。それで手前の方なんですけれども、ここにエメラルドグリーンの建物あると思うんですが、1年半前に足を運んだ魚津丸食堂さんなんです。ただ残念なことに今日は定休日でした。ここの貝飯定食個人的におすすめなので、魚津市来たらぜひ貝飯定食食べてみてください。本当に美味しいので。魚津港に来ています。今日は波が高いので、そして天気もあまりよろしくないようなので、残念なんですけれども、あそこに冷蔵倉庫みたいなのが見えますが、あの向こう側に富山湾が広がっています。もう間もなく埋没林の博物館が見えますので、行ってみたいと思います。見えてきました、埋没林博物館入り口、こちらですね。すんなり見学ができるかどうか。どこから入るんだろうなと思ったら、ここに看板がありました。ここが魚津埋没林博物館です。入館料が大人1人につき640円ということなので、とにかく行ってみましょう。なんかお誕生日会みたいなことをされているということで巻き込まれる形でこういうことになってしまいました。ノリノリで顔出しは OK ということだったので、ご了承いただいて今撮ってます。しばらくの間楽しみたいと思います。
ありがたくたまらない。魚住の街はこんな感じですよ。楽しい街だから絶対来てください。ハッピーバースデー、ハッピーバースデー、お付き合いください。最高の進化ミトコンドリア、ミトコンドリア王子、遺伝子の場所、最高の進化ミトコンドリア、ミトコンドリア王子。完全に巻きまくってでも楽しかったです。マイボツリン博物館入らせていただきまして、同じ建物の中にキナリューさんというカフェがあるんですけど、そこで賑やかに咲いている女性の方々にあなたは混じりませんみたいなことで、先ほどのような楽しい思い出を作ることができました。これがマイボツリン記念館のチケットです。先ほども申し上げましたけども、大人1枚640円。館内の撮影に関してはハイビジョンの映像以外は撮っていいということだったんで、早速展示が始まっているんですけれども、ゆっくり見て回りたいと思います。こちらから有料エリアです。水中展示館と乾燥展示館はこちらにあるみたいです。行ってみましょう。入ってみます。見えますでしょうか。これが水中展示館に展示されている埋没林です。地下からご覧にもなれますということなので、行ってみようと思います。先ほど上の方から見えたもの、地下から見るとこんな感じに見えるんですね。色合いが全く違いますね。こちら側は結構ダイナミックな構図で見ることができますね。あーすごいな、こんなにも大きいんだ。乾燥展示館入ってみます。はあ、なるほど、でかっ、でかいな。先ほど水中展示館で埋没林見ましたけれども、乾燥させるとこうなるみたいですね。こちらの展示物なんですけれども、直接触っていいらしいので、個人的な感想も含めて感触を確かめてみようと思います。何かこう木の工芸品を触っているような感じはあります。乾燥展示館そろそろ出たいと思います。風が強いな。
本当に大雑把ではあるんですけれども、ウォーズ埋没人博物館見学させていただきました。今日はだいぶ脱線してしまったんで次の場所を移動したいと思います。埋没林博物館を後にして漁港の方に来てみました。海がさらに近くなったので風が強く感じますね。さすがに今日は海を見る人はいなさそうですよ。海の駅蜃気楼にやってきました。ここ美味しい浜焼き食べられるんですよ。同じ建物の中に海鮮食堂危険城さんがあります。海の駅蜃気楼さん早速入ってみます。割と広い。危険城さん、主なメニューはこんな感じになってます。梅飯定食もいいな。今回はこのお刺身定食が食べたい。危険城さんから撮影の許可がおりました。撮影の許可がおりました。危険城さんの注文方法、こちらの券売機で食券を買うスタイルになってます。早速食券を買いたいと思います。11時から営業だって聞いてたんですけど、もう営業してました。いやーラッキー。危険城さんの店舗は海の駅蜃気楼さんの中にあるのでかなり席数は多いです。でここにセルフサービスのお茶があって、ご用意がもう来ております。税込み1700円で、今回は富山お土産クーポンを使いましたので実質700円。こちらの注文した刺身定食ご紹介します。これが海鮮食堂危険城さんで注文した刺身定食です。美味しそうですね。早速見ていきましょうか。これがご飯ですね。蓋を開けてみます。わー、真っ白で綺麗なご飯。生つばをこらえるのが大変なご飯です。ここにたっぷり入ったお醤油が用意されてます。隣が醤油を入れる小皿です。見てください。普通だったらもっと器この半分ぐらいの大きさなはずなんですけど、嬉しいことにご飯の器よりも大きいお味噌汁がついています。こちらを見ていただくと、きゅうりの漬物ときんぴらごぼう。これがやっぱり主役じゃないですか。そして僕が魚津に来て一番食べたいと思っていたお刺身です。盛り付けの仕方からまさにこれはアートです。今回オーダーした刺身定食、こんな感じになってます。それではいただきます。ブリが甘いわ。ご飯が進む。なんて甘いマグロなんだ。一晩お預け食らったし、朝ごはん食べてないから幸せすぎる。甘いし最高。まるで杯のようだ。アサリのお味噌汁ですね。アサリに春菊、えのきが入ってます。ものの15分程度で完食してしまいました。というわけで海鮮食堂危険城さんで海の刺身がたっぷり詰まったお刺身定食をいただくことができました。久しぶりに立ち寄った魚津で美味しい海の幸をいただくことができて感謝してもし尽くせません。こんなわけでごちそうさまでした。
魚津駅の方へだいぶ戻ってきました。雨降ってきたので雨を避けられる場所を歩きながら今撮っているんですが、まあ、先ほど海鮮食堂飛健城さんで美味しいお刺身定食いただきましたんで、今回の魚津での心残りはまあなくなったわけですけれども、やっぱり思い出の味も大事にしたいんです。バイ飯、魚津に来てから恋しくなってきたので、バイ飯を使ってもう一工夫加えた料理を出しているお店があったんで、今からそのお店に向かってみようと思います。漁港の方から歩いておよそ15分ぐらいでしょうか、魚津駅戻ってきました。それでこの魚津駅のすぐ近くにこのお店ですね、このお店のバイ飯のおにぎり250円で売ってるんです。ここが魚津駅前のミランマルシェさんと言います。アポなしなのでもしダメだったらこの時点で企画は終わりなんですけれど、大丈夫であれば店内でいただきたいなと思います。早速聞いてみます。魚津駅前のミラマルシェさんで店内で撮影をしてもいいですかということでお話をさせていただいたらご了承いただけましたので、昨日からずっと気になっていたバイ飯のおにぎり実食してみたいと思います。その上でお店の方のおすすめこちら、魚津の麦茶1本130円でした。いただいてみようと思います。これがバイ飯のおにぎりです。この味ですよ。バイ貝の歯ごたえそのままにおにぎりにしてあるから、さらに食べやすさが3倍増しになってる。スーッと入ってくる美味しいお茶です。バイ飯とよく合います。それでは名残惜しいんですけれども、ぼちぼちと魚津駅に入ります。金沢までが1650円ですので切符を買いたいと思います。この2000円を入れていきます。2000円入ります。金沢駅、金沢駅の切符ゲットしました。たった今改札を抜けました。愛の風富山鉄道魚津駅の一番ホームに来ました。僕にとっては約1年と半年ぶりの富山県魚津市だったんですけれども、最初はうまくいかないことの方が多くて、果たして心残りを残さずに次の目的地金沢に行けるかなと心配にもなったんですが、振り返ってみれば魚津の美味しい海の幸を心の底から味わうことができて、心残りも一切残すことなく旅を終えることができてよかったと思っています。そんなわけで今回の旅行動画楽しんでいただけたでしょうか。ぜひコメント高評価チャンネル登録をお願いします。次回いよいよ僕の旅する生き物男子としての目標として掲げている47都道府県制覇、また一つその夢が叶います。初めて石川県金沢市に足を運びます。そして金沢には3つの茶屋町あるそうでして、その中の一つ西茶屋町に足を運びます。一体どんな旅行体験ができるのか今からワクワクしています。このワクワクした気持ちを一緒に共有できたらと心から願っています。そんなわけで最後までご視聴ありがとうございました。